こんにちは、隙間のリリーです。メレーのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、カワイカポーカラにヒュートさんの代表曲の一つ、ポリアフを取り上げてみました。この楽曲は、ハワイ島マウナケアに住むと言われる雪の女神、ポリアフが恋人愛を引くプアに去られたその悲しみを歌っている、そんな内容になっているんですけれども、その内容をご紹介しながらハワイ語の基礎的なところをお話ししたいと思います。まず1番ではこんなことが歌われています。涙するポリアフ、それは愛するがゆえのこと。愛を引くプアが言ってしまった悲しみに耐えかねて、そんな内容なんですけれども、1番では固有名ポリアフが登場しているところに注目してみたいと思います。ファイマカ・オ・ポリアフ、冒頭の部分ですけれども、固有名ポリアフが主語として使われています。固有名が主語になるときは大きな「お」がつくことが多いんですね。ファイマカ、泣いている。ポリアフは泣いている。ここから寒々しい雪山の風景に重ねられる物語が語られるんですけれども、2番ではこんなことが歌われています。息をいただいたマウナケアの山頂は凍てつくように冷たい。そして彼女ポリアフには温め合う恋人もいない。2番のところでは彼女ポリアフには温め合う恋人もいない。ここの部分に注目してみたいと思います。オヘアーナ一方アロハ。オヘは何々がないという意味で、アーナは彼女の、一方アロハは恋人。この連なりで彼女には一方アロハ恋人がいない。そういう意味合いになります。先ほどはオポリアフ。ポリアフはと語られて、2番では彼女はと。誰かが雪山を見ながらそこに女神の姿を重ね合わせてるんだなっていうことがこれでわかるんですけれども、3番では語りの視点が変わってるんですね。まず内容を見てみますと、突然よみがえるいつだったかの愛の記憶、そしてまた一人きりの自分を顧みてはまぶたが涙であふれるのです。この一人きりの自分を顧みてはと訳したところはこんな風にハワイ語では表現されています。クウメハメハ、私の悲しみなんですけれども、ここで私が登場してるんですね。ポリアフ自身が語り始めているということがこのクウという言葉でわかります。4番もこの続きでポリアフの思いが語られているんですけれども、あなたがくれた愛は私にとってはこの体を飾る霊のように大切で誇らしいもの。離れないようにしっかり胸に留めておきます。幾度季節が巡ってもずっと永遠に。このあなたがくれた愛は私の体を飾る霊のようだと。そこの部分のハワイ語を見てみますと、ヘレイコアロハのクウキノ。コウアロハはコウ、あなたのアロハなので、あなたの気持ちですね。ここの部分が主語になります。あなたの思いは、あなたが私に寄せてくれたその愛情は、霊のようです。霊のように大切に思ってるということですね。のクウキの。私のこの体を包むための霊のようなものだと今思っています。ここもポリアフ自身の言葉だということが、コワロハというあなたのという言葉が登場しているところでわかるんですね。ここで注目しておきたいのがコウというハワイ語です。ハワイ語の所有の言葉にはおを書くとするものとあを書くとするもの、2種類のタイプがあります。コウは
O が使われていますが、この部分があになると意味が変わってくるんですね。かうアロハに、あなたのアロハ、あなたの愛と。日本語にすると、こうアロハとかうアロハの違いが分かりづらいんですけれども、かうアロハの方は、あなたが、愛をヒコプは自身が獲得しているアロハなので、恋人という意味に愛になったりもするんですね。なので、かうアロハというと、あなたの恋人、かつてポリアフがこのカーウアロハだったわけですけれども、歌詞ではコウアロハ、あなたの思いはと語られているので、このあの所有形が使われているか、おの所有形が使われているかというところは、歌の内容を考えるときには非常に重要だったりします。ざっくりポリアフの内容をたどってみたんですけれども、ズーム講座の方では歌詞の全体を細かく見ながら伝説の話も織り交ぜつつポリアフの解説をしております。ポリアフのズーム講座については録画受講をしていただくことが可能です。録画受講については私のブログ隙間のリリーのハワイアンソングブックでご案内しておりますので、よかったらそちらの方を見ていただけたら嬉しいです。メレームためのハワイ語ミニ講座終わります。